帰るぞ。マジでもう帰るぞ。もう4時になっちゃって。ポップ抱っこしようか。いいよ、かわいそうで歩いてないんだから。いや、かわいそうとかっていうのはいいんだけど。まあいいや。右から行くぞ。今日は煮込みだったな。煮込み。お腹が空いた。帰ろうね。どこ乾いたの？水？今か。あ、おいでおいで。なんかこれこれこれ水水。すごいいろいろ作っちゃう。ポンちゃん。ポンちゃん。どこ水。いらないの？ほら。ほい、ほく。もういらないか、いい水。あそこで伏せしてる子がいるんだけど、あの子伏せしてるよ、超かわいいね。かわいい。ありがとうございます。かわいいな。ピューって突撃した。ああ、分かって。まあ、今日少ないおやつなにねだってきやがって、この野郎。今日1個しかねえよ、もう。貴重なの、半分ずつ押してあげる。疲れてる、俺。さすがに。いい子したもんね。はい。上手に挨拶できたね。じゃあ、ぼちぼち帰るぞ。はいはい。上手に挨拶できました、え？食べたんですか？どこまでが食うんですか？うん、中行った？うん、ふんふんふん、かわいい、しばちゃんかわいい。割り込みますよね。ねえ、なんかこう描くように。私？すいません、失礼します。いいですね、いいですね。最近でもどっちかっていうと人の方がワンちゃんもひとしきりご挨拶したらもう終わりで、もういいよ。こんにちは。こんにちは。またあったねって、ね、また会いましたね。尻尾かわいい。尻尾がピコピコしてる。尻尾かわいい。こんにちは。尻尾かわいすぎでしょ。きっと尻尾カットしたらね。ピコピコしてるね。わあ、いいなこれ、いいな、いいなこれ。いいなこれ。みんなかわいい顔してる。急にびっくりじゃない。そんな急に回転しなくたっていいじゃん、ポンちゃん。何歳ですか？今3歳。今3歳です。うちと一緒だ。はい、岩田イルカが来たらね、びっくりですね。
それで自分が寮生と言っちゃうとね寮生だから来られるとちょっとねビビるけど、あるある行動ですよね。自分が行っちゃうみたいなね、なんか隙見てね、隙見て行っちゃおうみたいな、面白い行動ですよね。自分たまにそうそうそう、言う割にはそう決めたじゃんって、そう、うん、嬉しい嬉しい、ね、遊びたい遊びたいだね。次から次に、もう大丈夫です。あ、急にはゆっくりゆっくり。みんなで行ったらびっくりする。わらわら行ったらね。ベンチ。ベンチ。いやいやいや、大丈夫よそんな。ありがとうございます。いいよ、もう嫌だって言って。大丈夫です。やめとき、伸び足。同じだね。ね、足。はい。ね、お友達嫌だよって言ってたでしょ。はい。いや、なんかまたその隙に。ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。どうしたの？そうなんですよ。これ。どうしたの？お別れが大嫌いな。お別れ。ありがとうございます。こちら行くぞ。みんな一緒のうちに帰れないんだ、しょうがないじゃない。じゃあ帰りましょうか。みんなバイバイで、バイバイで。綺麗だな。綺麗だし、白い。みんなさ、一緒のあなた一緒のうちに帰れないんだからさ、そんな。帰りましょう。でも分かりやすいよね。さ、去ろうとしてさ、去った瞬間に吠えるからさ。ダメだ、あの方がモナリザで喋らない。ちょっとやめろ。後ろ姿が、いや、まあ、いい方なんですけど、斜め後ろ姿がね、右から左から、あなた待ち伏せしなくていいよ、本当はもう今日そんなにさ、いっぱい交流できなかった、結構楽しいバリア動画マックスになってきたな。あの、なんか誰か、あなたになった、うん、最近さ、こうワンコの輪があってさ、そこからみんながスパーってバイバイするとすごい悲しい声だって思っちゃった。あ、そこいいよ、ね、おめえ。こんちゃん、こんちゃん、猿、猿。いい子だ。ほら、偉くない？偉くない？ちゃんと帰ろう、帰ろう。いや、すげえ人だよ。帰り。え、これすごいな、人。帰れるのかな？うちらあっちから行くんでしょ。あ、やべえ、めんどくさ。あ、おちゃん、ほんちゃん、これ早く渡っちゃった方がいいよ、ね、すごいな。すげえすげえ、ここ渡っちゃうかも、怖いから。あの、横断歩道怖いから。これ帰るルート見せたら最悪だぞ。いや、ちょっとこれ混みすぎでしょうよ。そこ行っちゃダメだね。なんでこんな混んでんの、これ。売りの子のが仕上げしようとしてる。やばいな、これ。帰ろう帰ろう。うん、すげえ、すげえ混んでる。これ、この、すごい混んでんね、今日。やば。混み方がやばいって今日。コロン。学園祭？ここの大学の。いやー、まあ普通の常識であればやらないとは思うけど。なんだろう。なんだろうね。でも今日特に何もない感じするけど、女子美術大学。展示会3月9日って書いてあるしな。なんでこんな混んでるの。方言出ちゃった。地方の方言出ちゃった。何してるだ。なんでこんな混んでるだ。これ混みすぎでしょうよ。これ
これすごいね。やばいね。いやこれめんどくせえ。タイルルート考えないと。いやもういつもここきついから、ここはやめた方がいい。まあ、あっちかな。それかあえてもう右の方行っちゃうから。あえて右から行くか。なんかこっち行っても渋滞しそうな気がする、ね。これちょっとしんどいな。しんどい。こっちですね。なんだよこんな、またこんな混んだよみたいな。一生懸命嗅いでる気がするから身を乗り出して、なんか匂い嗅いでるよ。何に匂い嗅いでんの、なんか何に匂い嗅いでんの、一生懸命なんかいい匂いでもしてんの。全然身を乗り出してんの。さっき電気で出るぐらい、どっちもすごいことなし。いや、これどっちもやべえな。で、右、こっち行けば行くんじゃない。まあ、右行くしかねえよ。右ってちょっと違うルートから、多少遠回りでも。これはちょっと怖い。いや、この周り行くのはちょっとリスキーですね。すごいね、これ。そんななんか来たのかね、誰か。だから、あっちすげえ人にもあの奥。すごいね。だから、あの奥でなんかやってたんじゃないの、なんか。なんかやってんのか。気になる。いやでも試合しかやってないよ。フリマはやってないよ多分。なんか飲み物買う？いや大丈夫よ俺は。いや帰ろっか。はい。じゃあ帰りましょう。まあでも何かがやってたから意気込みだったんでしょうね。うん。それはあそこの左もやべえ。左はやだね。車は動きつつあるけど。いやあれきついっすわ。右行った方がいいかな。これは。うん、やびそうだよ。やびそうげ。じゃあ今日は無理だ。今日はさすがに無理。やびそうげが俺を呼んでる。どこだっけ車。この辺だったよ。ピッピするか、分かんなくなったら。あれここじゃないような。ちょっと待って。鳴ってる。それじゃない。どこで鳴ってる。いやここまで行ってないと思う。やべやべ、ここだ。ここあれだ。行き過ぎてた。よしでは。